痛みを伴わない教訓には意義がない。あれ、あら、アルフォンサー、くそ、こんなことがあってたまるか。こんな、こんなはずじゃ持っていかれた。人は何かの犠牲なしに何も得ることなどできないのだから。この地上に生ける神の子らよ、祈り信じよ、されば救われん。私は太陽神の代理人にして。ラジオで宗教放送？なんだこりゃ。いや、俺にとっちゃあんたらの方がなんだこりゃなんだが、あんたら大道芸人かなんかかい？あのなあ、おっちゃん。いや、どう見てもそう。うん、ちょっと探し物をね。ああ、そう。ごちそうさん。じゃあ行くか。ああ、ちょっと困るな、お客さん。だいたいそんな格好で歩いてるから。悪い悪い。すぐ直すから。直すからって。まあ見てなって。そんじゃあ行きます。これでいいかな。な、こりゃ驚いた。あんた奇跡の技が使えるのかい？なんだそれ。僕たち錬金術師ですよ。エルリック兄弟っていや結構長通ってるんだけどね。おお、聞いたことあるぞ。鋼の錬金術師エドワード・エルリック。いや、あんたが噂の天才錬金術師。なるほど、こんな鎧を着てるから二つ名が鋼なのか。僕じゃなくて。え、うちのちっかりの。あらが豆粒どちみか。僕は弟の。俺が。あ、こんにちは。お、あら、今日はなん。お、いらっしゃい、ロゼ。今日も。ええ、お供え。あら、錬金術師さんだとよ。探し物。ロゼもすっかり明るくなったな。おお。へえ。あの子ね、身寄りもない一人者の上に。あん時の落ち込みをと。そこを救ったのも。生きる者には不滅。その証拠が死せる者。兄さん、教主様、教主様、どう思う？どうもこう。それにしてはお二人とも。あんたはさっきの。どうです？いや、でも法則、一般人が質量がいい。つまりその法。だからいい加減。兄さん。ああ、お姉さん。まあ、どうぞこちらへ。悪いね。ええ、このように。しけ、何をな。これは教主。ひどい神もいたも。弟撃たれて。
わね、僕も。エドワード、ま、その神様の、そんな、なあ、もロズ神聖協議を、ああ、せこい連携、さあ、私の奇跡、賢者の意志、例えばそのはスコメイト伝説の下がっ、うん、この石を、あんたこそ金なら、そ金でむしろす見ているがいい。いや、そんなことは担当職に、そうすればま、貴様のやつら、確かにし、けど彼女のローズ教師様、奇跡の技、あの人を呼ぶだがな、お前のローゼ言ったら戻る、お前の最愛、二人とも、それでも私、いい、さあ、このケキメラを、どうした猫野郎、しっかり味わえよ。なぜ、よく見ておけ、これが人体錬成を、神様とやらの領域を犯したトガ人の姿だ。鋼の技師オートメイル、ああ、そうか、鋼の錬金術師、降りてこいよ、土産流、格の違いってやつを見せてやる。なぜこんなガキが、ロゼ最大の決めろ、行くよ、はい、ここは俺の、これでも食らえ、そうだ、勘違いすんな、もっとも、教師さんならば神のもとへ送り届けてやろう。わあ、ある、一旦出るぞ出口はこっちで操作せねば開かぬようになっておる。ああ、そうかい、ま、バカだ、出口がなけりゃ作るまでよ。この教会マジで、兄さん、どうせ見せしめだ、貴様、こいつら倒す、それくらいじゃ僕たちを止めら、行くよ、はい、左のやつとの相性に気をつけろ、右のやつは任せろ、
この部屋放送室。あ、さっきの話だけど、そうまでしないと錬成で。言ったろ、錬金術の基本は透過交換って。何かを得よ。でも人の形を人体錬僕だって。でもその理僕たちが得だから。ロゼ小僧、もう逃がさい。やれやれ。あ、忍者どもなぞ戦のための駒だ。ただの錬金。何が。だからあんたは三流だっつんだよ、このハゲ。これなんだ。最初からもう全部ダダ漏れ。なんだ、なんてこと。いいぞ、やるしか。そんな。ロゼ、教会のやつら。賢者の石が待って。